こんにちは、侍健です。この頃はですね、フェリーで行くゆったり旅行っていうのが人気あるんだそうです。そこで逗子の久里浜港から千葉県の金谷港までですね、フェリーを使って行ってきました。で、最後は勝浦市が目的地になります。今回の旅行の行程は千葉県にある鋸山というところに登った後、勝浦市までね足を伸ばして一泊します。で、翌日は海中公園を見て帰るという、そういう旅行ですね。船旅ってなんかいいですよね。できれば豪華客船でね海外へ行きたいところですけど、そんなお金もないしね。船内もですね広くて綺麗でしたね。アクアラインができる前はきっとですねもっと混んでいたんでしょうね。海も穏やかで全く船酔いもなく、40分の船旅を楽しみました。金谷港が近づいてきました。ここが鋸山にある日本寺ですね。この境内の中にですねたくさんの見どころがあります。特に地獄覗きと言われる絶壁ですね。これが怖いもの見たさで来た理由です。ちなみに私高所恐怖症です。さあ、いよいよ恐怖の階段です。心臓や足は耐えられるんでしょうか。もうですね、相当休み階段を登りましたね。きっと普通の人の3倍ぐらい時間がかかったんじゃないでしょうか。さあ、いよいよ地獄覗きです。ここにはね階段がないんですよ。もうね自然の岩でできているっていう感じですね。これ登るのも大変でしたが、降りる時ももう大変でしたね。これ雨でも降ったら絶対上り下りはしない方がいいでしょうね。
私にはですね、これ以上先には行けませんでしたね。もう腰が動きませんでした。ここが一泊するホテルです。まだできて間もない綺麗なホテルでしたね。で、翌日はホテルの近くにある勝浦海中公園に行く予定です。この地層だらけの岩場、殺風景でこれまたいいですね。私ですね、これちょっと恥ずかしいんですけど、魚と草花、この名前ほとんどわかんないんですよね。釣りの趣味もないですしね。さあ、いよいよアクアラインを通って、帰るところです。途中海ほたるでお昼ご飯食べて帰りましょう。